何にも解決しないままアンダーコントロールといった人の国葬に私たちは組み込まれるのですか。お断りしましょう。東電の幹部に賠償を命ずる判決が出ました。国葬という憲法違反を閣議決定する、これは何ですか、閣議で決めれば何でもできる、こういうふうな風潮に対して、私は一番憤っています、勝手に決めるな、国会を通せ、我々の意見を聞け、それが民主主義です、勝手に決めるのは封建主義です。安倍元首相の国葬